どうも皆さんこんにちは、こんばんは、ふやです。はい、どうも、ナナシです。やばい、めちゃめちゃ緊張してます。はじめまして。はじめましてではないけど、はじめましてじゃないんだよね、実はね。よし、始まっちゃった。そう、てことでね、ちょっとはい、話を続けていきますと。はい、実は僕、ナナシさんとは中学の同級生で、はい、元恋人同士で。すげえよ。誰にも言ってないんですけど。あ、ディテクティブがやられた。うん、どうだ。実はね、4年ぐらい前に僕がまだあんまり名前を知れてなかった頃に一回動画を撮ってる。そうですね。で、その時から名前違うんですけど。そうだね。まあ、そこはあまり。お、絶対空白くんじゃね。おい、ちょっと待ってよ。まあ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 、じゃあ俺もクリック音隠さなきゃくていいんだね。もういいよ、もうクリック音だもんね、バレちゃうんですね。実はね、ここミステリーポーションっていうのがねあって、はっ、危ねえ、危ねえ、待って、弓消えた、ちょっと声出てきた。ごめんなさい。いやいや、全然いいんです、多分ね。多分知らないようだけど、うん、実はまだ剣を投げれます。マジって、すごい怖い。まあでも投げたらちょっと時間がね、かかる。あ、復活するの。そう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 。今はあと5人ですね、イノセントは死人みたいな感じで。で、ディテクティブっていう探偵のキャラがいるんだけど、まあ多分他の動画で見てる人は分かるんじゃないかな。そう、そのディテクティブは弓矢を持っててね、非常に危険な存在になるんで。あれ、なんですよ。えい、はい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 、僕死ぬと大声出しちゃうんで。だーってかもしれないんで。昔からそうだよね、多分。そういう傾向あるんですけど。あー、いた。うそ、おっとおっとおっと、まあ、俺はあー、いたとか言わない方がいいのか。そうだね、俺が全然もうバレてるからね、うん、もういいよ、言っても。あ、俺わかるよ、もうどこにいるか。ミステリーポーションね、あ、そうそうそう、わからないから、悪い効果のこともあるんですよね。そう、スローダウンとか出た。何それ。そうそうそう、そうそうそう、足が。聞いてねえわ。聞いてねえわ、ほんとな。落ち、落ち、これは落ち。これは落ち。さすがに。さすがに、草。オッケー。待って。ふくはやし、どこでしょうか。ふくはやし、当たれ。うわぁ、ね、ごめんね、あれ大声出しちゃったって。なるほどね、全然大丈夫よ。さあ、気づいてもらえばわかるけど、タブ押してみ。で、タブ、タブ押してみ。今、生きてる人が見える。一騎打ちか。で、実はマップを見れば僕、七七さんの居場所がわかるんですよ。そんなのあり、俺はわからないんでしょ。さあ、もう絶対来てんじゃん。分かった、絶対分かった。え、これ、あ、これね、逃げられるよ。俺が生き残れば勝ち。うん、でも俺マップ持ってるから。じゃあ俺が走りまくればいいのね。そう、もし風早くんに近づかなければ俺は勝てると。そういうことだね。いただいたぜ、この勝負。と思うじゃん。これ、あれは出ないんだっけ、ネームタグは。ネームタグ出ないね。出ないか。うい、うわぁダーッ。よし、じゃあ、よし、指を外すという痛恨のミス。いや、でもね、これ仕方ないことだと思うよ。あ、そうだね。あ、ね、ここね、うん、面白いのがあって、船の中、あ、うるるるる、ごめんなさい。まあ、こっちには編集があるんで。そうだね、ここね、こういうね、パンチングマシンとかね、オグラタケとかあるんだけど、はいはい、これ1ゴールド で遊べて。遊べるの。そう、これでね、いい成績を取るとゴールドがもらえるんだよ。え、じゃあそう、リターンっていうか増えてくんだ。そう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 。でもそれゲーム中は、え、死ぬだ。ゲーム中はね、止まっちゃうからね、狙われやすいっていう兆候がある。あ、そういうこと。やりたかったな、俺。あ、じゃあ俺がゴールド1個探してやるか。そう、ちょっとさっきモザイク音がかかったんですけど、僕と七七さんは
リア友同士なんで名前を呼んでしまうっていう、ね、そうそうそう、全然言ってしまうんですよね。そう、全然あるんだよね俺。よし、ゴールドゲットした。 P が多用されるかもしれない。そうだね、ご了承です。これ怖い、この人は早く終わんないかな。もう怖い、これ怖い。これはいけんじゃないか俺。おーし、いけた。見てて、これ、あ、そう、これでこの緑色のやつをパンチすればするほど、はい、こう赤色のやつはパンチしちゃいけないんだけど、こんなに丸裸なんですね。そうだから、これかなり狙いやすいんだけど。待って、俺かなりいいスコア取ってるよこれ。韓国出るけど、パンチ、ね、韓国語出てるね。ほら、待って、あ、3ゴールドゲットしましたね。そんなもらえんの。そうそうそう、で俺今度このパンチングマシンってやつやってみるけど、あ、終わった。なるほどね、こういう感じで。なかなか慣れないな、あの。そうやね。まだ。まだ君になりたいんだよな、俺。それな、ほんま。まあでもカチカチ聞こえたら、どちらかがまだということになるからな。ほんとな、まだになりたいよな。そこがちょっとね。ここね、ここリフトあるじゃん。リフト？うん、ここスキルリフトあるんだけど、これ乗れるんだよ、実は。え、移動でき、あれね、普通になんか乗れる。マジで？そう。行こう。ちょっと待って、パチパチ言ってる。リフト。外？いや、あ、うん、外外。あー、死んだー。まさか。まさかまさかの。早くが。まだ。何もできなかった。え、リフトで遊んで遊び落ち？違う。リフトに乗ったら、俺がナナシ君をやろうと思ってた。うわ、信じらんね。これが風早くんのやり方ですよ、皆さん。まあもうさすがにまだはないから。いやー、今のは普通に騙されてたな。マジで危ねえ。よし。本当にもう。うわー、らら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 らどっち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 。さすがにね、さっきまだになりましたから私。いや、怪しいぞこれ。これ怪しい。いや、これあんじゃねえの。さすがにね、ワンチないよ、ワンチ。2連はやばいね。相当ないよ、多分。なかなかない。うん。うららららららら。ら何その惑わせ。いや、わかんないぞ、これ。あっ、よし。マジじゃん。2連あるじゃないですか、全然。俺弱っ。ちょっち、待ってよ。ちょっち。ディテクティブ今 31% なんだけど。マジで？なるじゃん。来るよね。来たー。来たー。本当に？本当にディテクティブ。くそ、倒されろ。いや、ここにいるぞ、ディテクティブ。やめろやめろ。まあでも俺弓持ってるから、ね。これはね、このステージね、確かね、あのね、モノレールみたいなね、やつに乗れるところがあるんですね。トロッコ。もう乗れるね。うん。つまんな。いや、俺乗ったから。あ、なるほどね、なるほどね。トロッコね、トロッコ。あ、トロッコね、トロッコ、そうです。トロッコした。乗れるじゃん。待って、これどっからどう行くんだ。あ、確かに乗るだけ？ワンコイン払って。そう、あ、そう、ワンコイン払ってね、乗るだけなんだけど、これ。乗るだけ？あのね、まだから逃げられるんだよね。あ、逃げられんの？そうそうそう、だからなんか時間稼ぎにもなんだよね。そういうこと。そうそうそう。それならワンコイン。待って、今人が倒れてた。え、あの人？ディテクティブ風が行くしかないよこれ。カチカチ。いけ、ディテクティブ。言えてない。ディテクティブ行くよ。今度やってこう。人が倒れてる。こいつじゃない？あ、いたいたいた。あ、に、え。まあまあ。やなしさん。よし。ああ。ラストですかね。そうだね。これで俺が撃ち殺す仲間だよね。ん？君います。待って、この人とか持ってそう。え、ついてこないね。本当に。おお、よし。ラスゲー生き残りますよ、私。本当に。ちょっとね、死体をね、
見つけて。そうだね。うん。あれだね。そろそろ弓ゲットしないと、俺がぶちのめしてやるぜ。どこだ。やばい、ちょっと。まだ、あ、どれだけ信じてないけどね。え、下手じゃないこれ。下手。待って。どこだ。いや、あの人たちは違うな。本当に？え、いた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 。嘘。ほい、やった。よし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 。はい。イエーイ。いい締めですね。待って、これ七志くんじゃねえよ。間違えた。間違えた。ってことで、最後はね、はい、完璧に締めましたね。はい。でしたね。で、今回一緒にコラボした七志くんのチャンネルは概要欄に貼ってあるので。チャンネルって言っても動画は出してないんですけど。そうだね。昔出してたんですけどね。そうだね。最近はちょっと出そうか。はい。楽しみだな。チャンネル登録お願いします。出さないかもしれないけど。ということで、次回見てください。ありがとうございました。ありがとうございました。失礼しました。